久喜市くき市は埼玉県東部に位置するし、人口は狭山市に次ぐ県内12位。埼玉県東部に位置し都心までは約5 0トル、面積は8 2 4キロメートルで、北東から南西方向に約1 6 5キロメートル、北西から南東へ約7キロメートルの長さがある。とね川の中石平野にあって、 自然域は概ね平坦であるが、中心市街地、旧和志宮地域、旧栗橋地域には、微高地になっている場所もある。市の北東側に利根川、南西側に元荒川が流れる。隣接自治体は十市町あり、県内では、秩父市の十五、埼玉市の十二、川越市の十一に次ぎ、反応市と同数である。区域に、東北自動車道が通り区域インターチェンジがある。 インターチェンジが接続するのは、埼玉県道3号埼玉栗橋線で、和紙宮区域を通り北東部の栗橋区域で、国道125号に接続している。栗橋区域には、国道4号も通り、栗橋交差点で、国道125号と接続する。南西部の勝負区域には、国道122号と、同期最小部バイパスが通り、勝負宮本交差点で、 国道122号と交差する埼玉県道12号、川越栗橋は、和紙宮区域に通じて、埼玉県道3号埼玉栗橋線と接続している。市域では、首都圏中央連絡自動車道、県央道が通過しており、2015年、平成27年10月31日に、勝負パーキングエリア区白岡ジャンクション間を含む、市内区間が全通した。 県王道を含めれば、エリアでは、唯一4本の国道が通る主となる。鉄道は、JR 宇都宮線、東武鉄道伊勢崎線、日光線の3両線が通り、久喜駅で、JR 宇都宮線と東武伊勢崎線が、栗橋駅で、JR 宇都宮線と東武日光線が接続する。その他、栗橋区域に、南栗橋駅、東武日光線、和紙宮区域に、 和紙宮駅、東武伊勢崎線と、東和紙宮駅、JR 宇都宮線がある。和紙宮神社、権限堂公園、勝負城市、城市綾目園や日光街道の栗橋塾などの史跡、名称がある。和紙宮区域には琴音川によって形成された、和紙宮砂丘、内陸砂丘がある。内陸砂丘は、日本国内には少ないが年、平成年現在、 和し宮砂丘は、保存、史跡指定などは、特にされていない。また、区域区域には、区域断層の存在が推定されている。埼玉県人口の県内市町村、人口増減率分布図、2005年度と2010年度国勢調査から、算出を見てもわかる通り、旧和し宮町と旧栗橋町は、増加傾向にあるのに対し、旧区域市と旧省部町は、 減少傾向にある。2017年5月1日現在15万1913人。注意、ここに記した旧区区長は1954年、昭和29年7月1日合併以前の、町域を対象としており、他の大田地区、清区地区、江津良地区に関しては、大田村、清区村、江津良村の候を参照されたい。い以下は、 旧区期町の大技及び小技である。九期の町鎮祭り、天皇様の日下げ明かり出しに記されている地区名は旧町名の名残である。注意、九期市及びその前身の九期町と合併する以前の各町村の歴史については、それぞれの項目を参照。注意、下記の情報は、新、九期市と旧、九期市のもの。 合併前の旧山町の情報については、勝部町、栗橋町、和紙宮町を参照。東京の近郊型農業である。定地では稲作、大地では梨の栽培が多い。またイチゴの栽培も盛んである。最近では玄関政作の一環として稲作から蕎麦への転換も進んでおり、これを名産として進めている。久喜地区は過去の時代より、 商業都市として発展してきたために古くからの商店も多く、歴史、趣のある店構えを伺うこともできる。しかしそのような商店の店構えも現在は徐々に失われつつある、超鎮祭り通り、久喜市中央の茎揚げ温泉など、久喜市は周辺からの道路交通の便が良いため、埼玉県道153号去っ久喜線に、伊東洋カ道喜店、三考ビルに入居ほか、 埼玉栗橋線沿線に、ありおはしみやほかを中心に、大型小売店の出店も盛んである。そのため、しばしば休日には、埼玉県道百五十三号サッテク線などで、交通渋滞が発する。近年では、国道百二十二号喫祭勝負バイパス沿線の、勝負北部地区にも大型商業施設の立地が、目立つようになり、二千八年には、モラー中勝負が、二千十年には、 これを勝負がそれぞれ開業した。また、商店会では、ふれあいカード加盟店で買い物をすると、ポイントを加算するポイントカードの仕組みを導入している。勝長さんがに NHK 勝負区域ラジオ放送所があり、NHK 放送センターのラジオ第1、関東地方とラジオ第2、関東地方、静岡県伊豆地方の送信所などがある。 オーストラリアのクイーンズランド州の小さな町エスクと交流を進めている。上記2種は1971年、昭和46年の旧茎市の市政志向に伴い発表された。郵便番号は茎区域が346から 00XX、勝負区域が346から 01XX、栗橋区域が349から11、 XX、和紙宮区域が340から 02XX である。中心となる駅、久喜駅、タクシーの営業区域は県南東部交通圏で、春日部市、草加市、越谷市、八尾市,市、佐手市などと同じエリアとなっている。注釈。出店。楽しくご覧になりましたら、購読と良いです。 クリックしてください。